始まりました日本最大規模の花火イリュージョン琉球海炎祭一番花火のオープニングJALプレゼンツ琉球花火イリュージョン。
To my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown, and we could be together, baby. The skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer.遡ること約260年前、時は法暦10年、現代の墨田区亀沢に生まれ、かのピカソ同様、幼
幼き頃から画才の片鱗を発揮。独学でめきめきと実力をつけていったのであります。北斎数えで19歳の時、当代一の浮世絵師と言われた勝川春章に弟子入り。多くの先輩たちをよそめにビュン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 トークボー抜き。たった1年で勝川春郎の画号を与えられます。その後絵を描くことへの探求心はさらに加速。一つの型に収まらず自由に学び描くことこそが一番の望みであった北斎は35歳で独立をいたします。その後一心に絵を描き続け、当時の平均寿命が40歳前後と言われていたその頃、70歳を超えた北斎はかのようなことをつぶやきます。やっと俺は絵が少し上手くなったな。おう、そしてあの有名な富岳36景に取り掛かるのでありました。驚くのはこれだけじゃない。81歳の時に房総方面へ旅に86歳から88歳までは長野の小布施に移り住むのであります。しかもこの期間になんと4回も徒歩で往復500キロ江戸と長野を行き来したというから驚きだ。ああ、最近腰が痛い。年を取ったな。宿と言っている皆々様、見習うしかございません。絵の素晴らしさ以外に北斎にはびっくりな記録が多々ございます。生涯で引っ越しすること93回、画号の変更30回以上、結婚は2回、子供は2男4女。90歳を生き抜き残した作品はなんと3万点以上。またアメリカの雑誌「ライフ」の特集、この1000年で最も偉大な業績を残した世界の100人の1人に日本人で唯一北斎が選ばれております。これからご覧いただきます神奈川沖波浦は北斎の生き様、世界で最高の技術を持つと言われる日本の花火師現代花火で再現いたします。最後は目と耳を凝らしてとご覧あれ。
花びらのように散りゆく中で夢みたいに君に出会えた奇跡に愛し合って喧嘩していろんな壁二人で乗り越えて生まれ変わってもあなたのそばで花になろう
本当に迫力のある素敵な花火でした。あれです。最後は等身同意盛り上がってまいりましょう。それではお願いします。以上で全て